トしました。名将ナルト好スタートを切りました。まずは名将ナルト、外からウィンリバティ、内側やや押して3番のクランモンタラ前を伺います。まず7番の名将ナルト先頭、リードは1馬身半。2番手には3番のクランモンタラ、3番手には10番のウィンリバティ、そのうちに8番のテイエムイラズマ、インコースに入っています。さあ拍手が沸き起こります。2馬身ほど離れまして、5番手の位置にはマーティンボロ、内から1番サトノラーゼン、外は12番のフランスメスが続いていって、11番ダコールは後方4、5頭目、ベルフ並んでいきました。エキストラエンド、そしてリアンドファビュー、最後方からいった4番のアングライフェン、2コーナーカーブに入っていきます。逃げる7番の名将ナルト、リードは2馬身。2番手3番クランモンタラ、3番手10番ウィンリバティ、4番手8番テイエムイラズマです。向こう上面2馬身差、6番のマーティンボロが5番手追走で、その後1番サトノラーゼン、この辺り中段、12番フランスペスカ、11番ダコールです。4番アイングライフェンが後方から仕掛けていきまして、今中段まで上がってきました。後方集団はベルーフ、リアンドファビュー、そして2番のエキストラエンドが後方の3頭です。さあこれから3コーナーカーブに向かうところで、先頭7番の名将ナルト、リードは2馬身。ムチが入って3番クランモンタラ2番手、外から4番アングライフェンが3番手の外まで上がっていきまして、さあ2番手に接近していきます。3、4コーナー中間です。その後ろからはウィンリバティ、マーティンボロを押し上げていきました。内からスルスル8番テイエムイラズマも前に接近していきます。あとは11番ダコールがこの集団の後ろ、1番サトノラーゼンが続いていきました。さあ4コーナーカーブに入って前は並んでクランモンタラ、そして名将ナルト、さらにはアングライフェン、さあ接近してくる、直線コースに入りました。今度はクランモンタラ先頭だ。3番クランモンタラ先頭、内を狙って8番テイエムイラズマ、マーティンボロ、そして間を狙って1番サトノラーゼン、追い込んでくるダコール、さらには5番のベルーフも追い込んでくるが、クランモンタラ先頭、クランモンタラ外からはアングライフェン、さらには5番のベルフ、エキストラエンド持ってくる、クランモンタラゴールイン、クランモン